どうもこんばんは、マーキリです。ということでマーキリの K-POP 勉強部へようこそ。本日の話題は20今後の戦略というか、今回の活動に関して、活動っていう感じなんかな、よくわかんないけど、まあそれに関してどういう戦略を取っていくのか、そしてこの曲自体は J-POP なのか K-POP なのか、久しぶりにやっていきたいと思います。はい、ということでまずね、もう最初に言った J-POP か K-POP かなのかなのですが、もう言います、 J-POP です。バチバチ J-POP。 もうね、さっき調べたんですよ、曲聴いてってした時に。まずは J-POP の特徴としては構成ですね、うんうん、構成がよくあるさ、イントロあって A、B、サビ、 A、B、サビ、 C、サビなんですよ、うんうん、よく日本であるやつね。もうそれに定着してるんですよ、ほぼ。あ、日本、日本の楽曲っていうのは。なんでかっていうと、それが聞き慣れてるし、それが一番綺麗な形、うんうんうん、日本人からして、うんうん、で海外とかはそういうのがあまりない、固定概念がないというか、うん、で日本人はすごいなんか固定概念があるんですよ。俺がね、おそらくなんだけど、俺が大学時代になんかそういう先生が論文書いてたりとかしてたんだけど、うん、でなんかそういうのを見て、ああ確かになって思ったのは、やっぱ日本人って違うものを異常に恐れる傾向があるというか、うん、もうみんなと一緒のものが好きっていうさ、はいはい、なんか共感性っていうのをさ、うん、大事にする国民性だから、もう全部これになるんじゃないかみたいな、この形が、うん、まあ、自然と好む、自然と聴き慣れてる曲になってきちゃったっていうのが、まあその論文かなんかで出てんだよね、うん、まあ、よくは分かんないですけど、先生の俺は講義を聞いてただけなんで、ああ確かになみたいなところもあって、やっぱそれを綺麗に、これは狙ってやってる。あー、そういうことね。そうそうそう、わざともう J-POP でその形に枠組みはめてっていう風にしてるんで、もうターゲット層は日本です。でもこのノリとこの感じ、ポップな感じっていうのは、アイドル文化がすごいバーってある韓国でもおそらく入るんじゃないかという風に思います。アメリカ動向はちょっと分かんないけど、まあ、グローバルって言ってますが、今回の曲に関してはもう明らかに日本がターゲットです。もう J-POP なんで、もうみんなが好きな曲じゃん、こんな。好きでしょ？好き。うん、俺も好き。聞きやすいんだよね。うん。で、一応構成をさっき見たら、サビが来て、で、A、B、で、またサビが来て、で、A'、B' で、C って言えばいいかな。ラップパートを C としましょう。うん。ラップパートを C、まあ、バースですね。ラップ界隈で言えば、もうバースの部分がバーンって入って、で、その次、ミーシちゃんが歌ってるところ、TWICE のフォーメーションのところは、まあ、ブリッジとしましょう。ブリッジっていうのはもう、サビに向かって、次に向かっての間の曲。よくある、ちょっと静かになるタイプですか。そうそうそう。まあ、よくある、まあ、日本で言えば C だよね。うん、まあ、そこ二つを合わせて C としましょう、じゃあ。で、サビが来て終わり。はい、気持ちいい！気持ちいい J-POP！ これは K-POP じゃありません、皆さん。ね。で、まあ、まだちょっとね、コードとか調べてないんですけど、聞く感じだと結構、ポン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 跳ねてるんですよ。いろんなコード進行を使ってる感じはあるんで、まあ、おそらくコードも含めて日本でしょうっていうのは思います。で、K-POP の場合だと、もう結構ずっと同じなんだよ。あ、その、そう、コードがね、もう3つ4つぐらいしか出てきません、みたいな感じのコード進行ばっかなんだよ。まあ、それはどっちかというとアメリカとかがそうだから。うんうんうん、まあ、そっちに寄せてる。結構、K-POP ってグローバルに寄せるじゃん、うん、だからそういう傾向があるんですけど、まあもうそういうのもおそらくやってないと、コードまだ見てないんですけどね、またコードを見つけて、まあなんかそこら辺で語れる部分があれば、見つけた部分があればまた語りたいとは思うんですけど、音楽的観点でね、まあなんか、まあとりあえずは J-POP 形も含めて、で年齢層ももうだいぶ下だと思いますよ。私はこんなおじいちゃんとか狙ってない。どんぐらい ?JK 以下。あ、だから、まあ、本当に小学生、中学生とかじゃない？おー。狙ってるのは。小学生、中学生で、で、あと思ったのは、サビの部分さ、踊りやすいじゃん。うん、うん。てれ、てれ、てれ、てかびっちゃん、てんかびっちゃん。もう俺覚えたもん。でもおじちゃんですらすぐ覚えれるレベルじゃん。で、やっぱ今って TikTok 入ってるじゃないですか。そうだね。絶対 TikTok これサビやるよ。エフェクト出るよ。出そう。テイカピクチャーの瞬間に写真撮るみたいな。テイカピクチャー、テイカピクチャーみたいな。で、そういうエフェクト出るでしょ。
で高校生にも流行る。まず TikTok を使った戦略の音楽だと思います。で絶対、まあもう出てるかもしらんけど、これ使った TikTok 流行ると思いますよ。悪い顔してる。絶対そう思わない？いや流行るよこれは。てかいろいろなんか使えそうな部分が多かったもん。あー確かに確かに、やりそうな部分あるよね。だからサビの部分とかでまず TikTok で、バーンって流行るじゃないですか。でみんな使うじゃないですか。で JK がまず TikTok 大好き芸人だから使うじゃないですか。でその TikTok で慣れた高校生たちがもうね、これから大学生になるじゃないですか、うんうん、で大学1年生とかが高校生でね、 TikTok 高校生が上がるわけじゃないですか。 TikTok 大学生になるわけですよ、うん、でその TikTok 大学生がもうそれぞれ先輩とかにもつなげて、もう拡散力なんで、若い子が拡散力があるんで、それを拡散させて大学生もいつの間にか TikTok 大学生になるじゃないですか。周りもね、もう周りも TikTok 大学生になります。で TikTok 大学生もやり始めます。でもう TikTok 大学生ぐらいになったら出てきますよ、港区女子みたいなやつが。港区女子みたいなミーハーなインスタグラマーとかがいっぱい出てきますよ。でその子たちがやり始めます。あ、もう日本はもう20です。もう日本はもうテイクアピクチャーしてますよ。あーもうずるいよ JYP。 戦略が見えてる見えてる、だけどそれに踊らされる日本人バカめ。関さんの言いたかっただけなんですけど、あでも本当にそういう戦略だと思います。今回の曲はめちゃめちゃ頭いいなっていう、なんか音楽的、音楽プロデューサー的観点、まあプロデューサーでもなんでもないですけどね。でもなんかいろいろ学んでってなんかマーケティングとか見るじゃないですか、うん、なんかそういうところもちょっと勉強してたから大学で、なんかそういうところを見るとめっちゃ思いますね。あこれはそういうとこ狙ってる、もう狙ってる。もうちゃんと、でもすごいなって思うのはもう年齢層と、もう土地とユーザー層をしっかり選んでる、うんうんうん、もうバチッて、あもうここ取りますよみたいな、ここ狙いでいきますっていうのが分かってるからめちゃくちゃ頭いいなっていう。だからもうわけも分からずこういう曲みんな好きでしょっつってポンってあげるアーティストってやっぱ多いんよ、うんうん、自分が好きだからこれみんな好きでしょっつって、でもユーザー層を絞ってないからみんなボンっていかなかったりとかするわけよ。なるほどね。でも今ってもう TikTok で流行る曲とか多いじゃん。それこそドライフラワーとかもそうでしょ、うんうん、とか魔法の絨毯とかさ、ああいうのってもう TikTok から流行るわけじゃん。で TikTok で流れてます、で若い子が聞いてます、今これ流行ってるらしいよ、で Apple Music とかでも上位に入ってきます。でそんな TikTok 知らない人ですらおーっつって見ちゃん聞いちゃん、絶対狙ってるもんそれ。もう今の日本のマーケティングをしっかり捉えてる。しっかり分かってる。しっかり分かってるこの人。頭いい。これが誰がやってるかよ。もちろん。しかいないよ。おいイルミナティに見えてきたわ。やってるわ。すげえ。マジですごいわ。そこら辺も狙って。ダンスも踊りやすい、ちゃんといい曲やしさ。そうなんよ、いい曲なんよ。ずるいって覚えやすいし、なんか洗脳のなんか周波数とか使ってんじゃない。なんか都市伝説ぐらいのレベルになってきた気がするわこれ。ずるいわー、ほんとずるいよね。でもいい曲だわ、マジでいい曲。ということで皆さんもう20の手のひらで踊ってください。もう私は踊ってますんで、すでにもう踊っております。もうこれこれやってこれやってこってし始めた瞬間もう始まってますんで、これは洗脳の始まりです。あもう洗脳の始まってるんで、皆さんもどうせならもう飲まれてください。ということで、今後の20にも期待したいと思います。マーケティング上手 JYP すげえわ。やっぱ20作ってあんだけこう日本人だけでとか言われてたりとかしてたのに、これですよ。なんで売れんねん、あんだけいろいろ言われてたのに、すげえよ。さすがです。皆さん拍手で終わりましょう。さよなら。